皆さんこんにちは。インスパイアの方です。今日もユーストリームを使いまして、ネットビジネスに関する情報を生中継で15分間お届けしてまいります。今日もよろしくお願いします。はい、今日はですね、インバウンド対策、もしくはですね、皆さん自身が海外に旅行とかですね、仕事で行かれた時に役立つツールということでお話ししたいと思うんですが、まあ一番ですね、手っ取り早いのは、スマートフォンのアプリに入っている Google 翻訳を使うっていうものなんですけど、この Google 翻訳がですね、かなり進化していて、いろいろね、面白いことができるようになってますので、今日はそれについてね、ちょっとお話をしていきたいと思います。では早速ですが、いろいろ試していきたいと思うんですけど、大きくはですね、6つ機能がありまして、まあ、iPhone、Android ですね、合わせると6つ機能がありまして、で、Android の方はさらにもう1個あって7つ。7つ目があるんですが、ではですね、順番にちょっと説明していきたいと思うんですけど、こちらからご覧ください。どうぞ。はい、僕のですね、今 iPhone の画面が前に映っていると思うんですが、実際にこの画面を見ながらですね、説明していきたいと思うんですけど、まず順番に行きましょうか。Google 翻訳のアプリを今起動した状態になってますので、この状態でですね、まず一番左のカメラ入力って書いてる方からちょっと見ていきたいと思うんですけど、カメラ入力っていうのはまあね、名前の通りです。ではちょっと早速ですね、カメラ入力っていうものから押していってみたいと思うんですけど、いいですかね。まあこれちょっとね、基本設定とかがあるんですけど、基本設定は、まあ、ここね、逆ね、日本語から英語、ですね、この上の切り替えのところね、日本語から英語の設定してますので、まずはですね、順番にいきたいと思うんですが、このカメラ入力っていうものは、いわゆるリアルタイム翻訳っていうのができるようになってるんですね。これかなり画期的なので、ちょっと紹介したいと思うんですが、例えば今ここにですね、はい、ホテルのですね、ランドリードライバッグっていうものが出てるんですけど、ここにまあ英語が書いてあるんですね。でこの英語がちょっと読めないよって時に、こうスマートフォンで、このカメラ入力っていうものを起動します。そうしてましたら、ここのとこに、リアルタイムで翻訳するっていうのがあるんですけど、はい、このインスタントってオンにすると、これわかります?皆さん、こっち見ていただきたいんですけど、僕の今カメラに映ってる方には、恐れ入りますが、お洗濯物はこの袋に入れてフロントをご持参くださいって書いてるんだけど、ここの実際カメラ越しのものには全部英語になってますよね、表記が。はい、ここなんかも全部英語になりましたよね。このような形で、切り替えますと。今、日本語の部分を英語に訳してですね、この逆ですね。英語の部分を日本語に訳すと、この、Please bring your laundry items toザ・フロントデスクって書いてる部分が、あなたのランドリー項目を持参してください。フロントデスク内にっていうふうに、まあ日本語はね、ちょっと、いまいちですけど、このようにね、訳しています。ちょっと、映像の方が遅れていますけど、訳していますと。というような形で訳すっていう機能が、まあ一つ目のものですね。これね、ちょっと、タイムラグがあるので申し訳ないんですが、これ音を出すようにする都合上ですね、このアプリを使わなきゃいけなくて、ちょっとね、時差があるんですけど、ご了解いただきたいんですが、今ですね、ようやくいろいろテキスト合わせますとかってやっていますけど、はい、このようにね、訳すっていうものです。でこれ今、リアルタイム翻訳なんですけど、リアルタイムだと、ちょっとね、精度が悪いよっていう場合は、この、翻訳アプリを起動しまして、翻訳アプリを起動しまして、下にあります、黄緑のマークですね。黄緑のマークを押すと、インスタントといってね、即席カメラ、即席翻訳モードがオフになります。これはちょっとオフにしますね。で、これでさっきのものをまた読んでいきますと、で、これで今度写真を撮るんですね。リアルタイムじゃないので。写真を撮りますと、バシャンと。そしたらなんか GG というふうにこう読み取りが行われ始めまして、で、ここのとこにですね、ここのとこにこうなんか出てくるんですけど、ここに、ちょっと追いつくかな。
ここのとこに、訳が出てくるというものです。これね、まあ、実際にやってもらうとわかるんですが、写真に撮ったものに対して、この今ね、遅れてきてますけど、ここのとこの部分の、ここをですね、写真撮っておくと、写真の部分がこう翻訳されていくというものです。なので、まあ、これはこれでね、まあ、使い方はあるかなという気がするんですけど、はい、ちょっとね、今、範囲設定をしてみたんですけど、この部分を訳したいよと。で、この部分を訳したいっていうふうに範囲設定をすると、その部分の訳が上のとこ、見えますかね、上のとこに、洗濯物をフロント持ってきてくださいみたいな形で、訳すっていうことができます。だから写真を撮って、この部分を訳したい。あ、今はね、やっと動画の方が、右の方が始まりましたけど、範囲設定をしてですね、やることができます。まあ、これはこれでね、ありかなという機能が、このカメラ入力っていう機能ですね。で、二つ紹介しました。では、今度ですね、三つ目にですね、音声入力による翻訳っていうものをちょっと行きたいと思うんですけど、はい、もう一回 Google 翻訳アプリを出しまして、よし。今度は一番右の声って書いてるとこですね。この一番右の声って書いてるとこに進んでいきます。はい、声を押しますね。で、今ちょっと英語から日本語になってるので、ちょっと逆に日本語から英語の方に戻しますけど、これで、例えばですね、喋りますと。おはようございます。今日は暑いですね。で、このように、打ちますと、よいしょ。下のとこにですね、見えるかな？ちょっと後で遅れてきますけど、訳が出てるんですね。ちょっとこれを読み上げてみますね。Good morning, today is hot. このような形で、喋った内容に対して、音声入力したものに対して、テキストでその翻訳したものが出てきて、さらにそれを文字としてですね、文字なんで、音声として起こすっていうことができるという、音声入力による翻訳っていうのができます。で、こんなね、かったるいこと知らんないよと言うんだったら、今度は、ここのですね、モードのとこの、左から2番目の会話って書いてると。これはですね、これが画期的です。これ同時通訳モードなので、こちらをちょっと起動してますね。はい。そうすると、ちょっと こんな感じになってるんですけど、ここのとこに、日本語と英語っていうふうに書いてあって、真ん中にマイクのマークがあるんですけど、これ同時通訳ができるんですね。で、ちょっと一人で実験したい場合は、自分の声でやると、同じ声だとですね、日本語で喋ってるの声が、また日本語として、こう、記録されるので、必ず、ここの時にやるときに、ちゃんと、日本語の時の声と、英語の時の声をちょっと変えてやってほしいんですね。まあ、ちょっとやってみますので、ご覧いただきたいと思います。では、まず、マイクをね、タップするとこから始めますね。ちょっと、すいません。動画の方が遅れていますけど。はい。いきますね。おはようございます。今日は暑いですね。Good morning, today is hot. こういうふうに自動に訳します。Translate automatically. Hello. It's hot today. Halloween.おはようございます。Thank you. YouTube. はい。ちょっと訳がめちゃくちゃでしたけど、こう、英語で喋ったものに対して訳する。これ同時にですね、音を切り替えながら、日本語と英語って同時にやっていくことができるので、これはこれでかなり便利なので、翻訳モードね、同時通訳モードは、結構、インバウンドなんかでも使えるんじゃないかなと思います。では、まあ、一般的なもののテキスト入力ですね。今回のこの画面で言うと、左から、ごめんなさい。テキスト入力ですね。これをちょっと言ってみたいと思うんですが、まあ、普通にここに打つってやつですね。
はい、ここで例えば、おはようございます。もう、おはようございますって打つと、もう下にグッモーニングとかってこう出てくるので、出てきてますので、まあ、これでもうね、翻訳ができているわけですね。まあ、これはこれでいいです。まあ、入力して、もちろんこれをおはようございますって低入力するぐらいなら、ここで、まあ、音声入力でね、おはようございます。で、打ったとしても下にグッモーニングって訳すので、まあ、こんな感じでやってみるというものでもいいんじゃないかなと思いますね。そしてですね、次のこの手書き入力ですね。左から2番目の。これがね、やっぱり、ちょっと画期的ですよね。よいしょ。手書き入力、ちょっと言ってみたいと思うんですけど、例えばここのとこに、こう、漢字とかね、入れていくわけですね。日本語とか入れていくわけなんですけど、例えば、何にしましょうかね。まあ、ちょっと急に今思い立ちましたけど、なんかこういう字があって、これって何て読むんだろうみたいな感じでやると、もうこれ候補が出てきて、で、下に Wind っていう風に出てきますよね。で、これ英語でも、英語が日本語にした場合とかでもいいんだけど、特に中国語とか韓国語みたいな、ちょっとね、読み方がわからないとかっていう場合は、こうなんかもう、こういうの見ながら、で、ここに打つことができるわけですね。例えば、なんだろうな。ここの言語をですね、韓国語とかに変えると、ハングル文字とかで実際書いたものに対して、それが日本語だと何て読むかってことが分かるわけですね。で、これはこれですごく便利な機能じゃないかなと思います。で、これで今6つですね、紹介いたしたんですけど、Android の人は7個目の機能があります。それがですね、この機能。これかなり便利なんですけど、まあ、どんなスマートフォンの、アプリだったとしても、ちょっと画面戻します。どんなスマートフォンのね、アプリを使ってたとしても、例えばこういうふうな文字が入っているところで、何か英語のものが出てきたときに、この英語の部分のところですね、タップするわけですね。タップして翻訳って機能があって、例えばちょっと今パッとやってみせますが、よいしょ。こんな感じでね、この部分を訳してほしいみたいな感じで、これ範囲設定をすると、そうすると、もう上のとこにね、見えますかね。右端に翻訳っていうのが出てくるんですね。これは Google 翻訳のアプリ入れてると、自動的にこれが出てきます。で、これで翻訳ってとこを、ポチッと押しますと、そうすると見えますかね。上の英語に対して、下に日本語として、訳して、彼はマンハッタンでなんちゃらなんちゃらなんちゃらですみたいな形で訳したものが出てくるんですね。で、当然これを英語をね、音出たかな。英語の部分を実際に、Michael Avenatti is in こういうふう trouble. に He's facing federal extortion charges in Manhattan, 喋るっていうこと where もで the きるし、FBI alleged on Monday that he demanded $22.5 million from Nike in はい。exchange for his silence で、about a pay-to-play これに対して NCAA 今度日本 scandal. 語。Michael Avenatti は困っています。彼はマンハッタンで連邦政府の強要罪で着任。はい。まあ、こんな感じでね、訳すこともできるわけです。なので、まあ、僕ちょっと今ね、ふっと思いついたんですけど、自分がよく使うフレーズとかっていうものがもしあった場合、それをなんかこう、登録しといてですね、メモ帳かなんか登録しといて、で、それでこう、範囲ビって選んで、やると、それに対しての言葉をね、喋ってくれますから、まあ、そういう使い方もできるかなと思ったりして、結構、便利かなということで、紹介いたしました。ということで、まあ、今日紹介したものは、iPhone の方は6つ、Android の方は7つあるんですけど、まず最初にですね、インスタント、カメラのインスタントですね。で、即席翻訳っていう機能と、あと即席じゃなくて、ちゃんと写真を撮って範囲設定して訳すっていう機能が2個目。そして3個目が音声入力には変換ですね、翻訳ですね。っていうのが3つ目。そして、同時通訳モードっていうのがあります。そしてテキスト入力モード。まあもちろん音声入力もできますし、あと手書き入力。